これ電気はいつつけるんですか。明日の晩？今日？朝から明日。朝からもうつけるんですよ。とりあえずもう。半分以上僕が足に時間を置けに片足突っ込んでることはこっちへ行けんで。何本用意なさるんですか。60本。わあすごいですね。この竹はいつ取ってきたんですか。ああ。そこに配置とかあるけどね。はいはいはい。で元エリコでなかったエリコで配置取ってくれてる。ああ。あこれ。肌が違うじゃない。あ。でもみんな28水害の時よりもひどいって言ってますね。水かさの量が。まああの時も未来と言ってね。はいはい。今の言葉で言えば線状降水帯やってないのか。ああ。立派な。はいはいはい。バーって豪じゃなくて。はいはい。で堤防の管理ができとらんけ。はいはい。支流もないけ。はいはい。もう全部浮き上がってボンボン切り出すと。ああ。へえ。これあの竹は60本用意しますけど、紙のこういう折り紙は何枚ぐらい作るんですか。そうやって。ああ一緒、竹と同じ本数。でも1本について折り紙は何枚か多く作ってます。あ、5倍ってことですね。じゃあ300枚だ。ああ。これ切り方は、はい、決まってるんですよ。神様のしでと一緒ですね。はい。はあ。すごい。何も線もなしにどんどん切れるんですか。そう分量でいきます。すごい。この島にはこういう作り方も他の集落はないでしょ。あの子供姉妹をやってるところが五平を作るんですけど、もう僕の知ってるところは一箇所しかないですね。明石だってわかりますか。はい、あそこがまだやられてるんですけど、子供姉妹、お子さんが今一人しかいなくて、小学生の男の子が。来年になるとまた3人増えるっておっしゃってたんで、ちょっとは安心ですけどね。あちらの子供姉妹はあの家々回った時にそのしでをですね1枚ずつお配りしてるって感じですね。こちらは五平ごとですもんね。五平ごとです。すごいですね。その代わり配り取りに来てもらえないかも。昔は配ってたんですか。いえ、配ってないです。あ、昔から取りに来てください方式なんですね。お参りするときに持って帰る。はあ。ああ、だから真ん中が頭が丸くなってるんですね。すごい。うん、こんな具合ですよ。これ5枚の色の重ね具合も決まってるんですか。はい。あ、決まってるんですか。だいたい前の参考にして作ってます。結構緑を一番上にするのは、決まりなんですか。決まりっていうか、そうですね。今は緑、赤、青、ピンクで黄色の順ですね。これ作られるのはお当番、世話方のお当番のお家が作られるんです。毎年一緒ですか。
変わるんです。3年に1回回ってきます。あ、3年に1回、はあ、じゃあもう何回も作られるんで作り方は完璧に。すぐ忘れます。じゃあ作り始めが大変なんですね。思い出すのが参考にしてます。だから